そう、これ全部作ったんですよ、うん、これね、こちらがホオノキ、ホオノキっていう木で、ここサイドが、サイドが、サイドもスプルース、ドイツ松ですね、バイオリンなんかで使われる。こちらもスプルース、こちらが裏がまたメイプル、ちょっと音が違うんですけど、でここはね黒炭、これも黒炭、これも溝を掘ってね一個一個こう金属打ち込んでるんです。分かるかな、このねペグもこれ全部自分で切りました。でここに強兵っていう、お、来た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 、もうちょい、あと半音。そうだ、このねギターがやっぱ自分の薬なのよ。そういう意味ではね、これ小学校6年生の時につけたからね、結構早めの早い段階の、だからねこう、もうこれでね、もう自分でこの時のただベラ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 って喋ってもただ病気の人になっちゃうでしょ。ただこれギターを鳴らすとね、もう全部それが死っていうことに転換しちゃうん でこれはもう歌になっちゃうんですよ。だからもう重いまま、重いまま、海沿いのドライブ、君と一緒に車に乗っていこう、窓には見知らぬ風が、見知らぬ君がくれたあの靴下履いて、いつものあの海沿いの港に行きましょう。途中で見かけた日の当たるあの坂道、歩きましょう、歩きましょう、あなたの手と一緒に、遠くを見た雲仙の山、雲をなびく風が吹く、電線伸びてるどこまでも、どこかの電波を飛ばそう、雲に乗るあのトンビがこちらを見て笑ってるのですか。あなたは今どこにいますか。手紙を書いてみますね。覚えてますか、あの日のことを、一緒に歩いたあの夏の日、雨が上がって空が晴れて、二人でジメジメ湿気を感じて、草の上を歩きました、一緒に裸足で歩きました。あの公園はもうないのです、あの道はもうありません。山はいつもそこにある、山はどこにもそこにある、あの路地は消えました、今は何かが立っているのです。土の中の思い出とあなたの頭の中の景色、一緒に外に出してみませんか。あなたの歌を歌おうじゃないか。今僕はここにいます、消えたものもたくさんある、まだまだ何が来るかわからないものばかり、二人の野良猫が生まれて僕に顔を出して、お母さん猫はよろしくと僕に挨拶してた。
二人を残して去っていく猫の後ろ姿、消えた路地が木漏れ日当たってそのままでいてくれと祈る私です。ならならならぬなるぬぬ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 ぬ与えた前幸福、みんな元気でいますか、音楽聴いていますか、あの歌を口ずさめ、風のように口ずさめ、あの木漏れ日の下であなたがいつも座ってる、会えることのない野良猫と土の中の景色。